マジか。エルフの俺はもう持ってるからね、一人。うん。装備してるはずだよ。ありがとう。聖水が見つからん。分かった。ロイヤルバッチャ作った。カリスマのスカーフは必要ない。今第一の重力作ったよね。うん。ロイヤルちゃうな。いいんだな。まあ、森のルビーはいっぺん作って、プラ3だからここに入る。うん。これ普通のでしょ。うん。これプラ3入らない。どこにも。全部プラ3で入ってる。スカーフ。ロイヤルバッジ持ってるやつを入れる。あるの？プラ3。うん。あるよ。2個。全部2個書いてある。うん。2個あるね。あるよ。もうつけたら。攻撃魔力と回復魔力が両方上がるバッジって。いいね、それ。ローにつけてある。あろうに。ローと、それから、誰だったっけ。393ってなっとるだろ、今。うん。もうついとるな。あベロニカと。もうつけてあるんだよ。あ。うん。カリスマスカーフか。行ってみる。取ってんの？うん。取っとんかい。硬いね。硬いよ。結構。一遍一遍取るんかい。あ、戻った。特技。手加減値。叩く。いった。あ、いったじゃん。うまくいったね。取った。うまくいったね。全部取る気？もしかして。全部取る気か、お前は。大成功って言ってるよ。はい、カリスマスカーフ。プラさん。トンボが飛んどるし。あれ、鬼山だよね、絶対に。あ、今鬼山だったよね。うん。いたね、鬼山。うん。あれ、全部取るの？うん。マジ？取っとくれ。取るのか、全部。足アクセル。マーシャルブーツ。いけ。いけ。マーシャル